ぬぬぬさん、放浪者とティナリは前に見ていただいたんで、それ以外のキャラ2人お願いします。放浪者とティナリ見た。いや、まあテンプレベルちゃんと上げてるキャラにしよう。トリプルクラウン、ウェンティだろこれ。セノ19、ティナリ999、カズハ188、188、188、888。まあトリプルクラウンのウェンティじゃない。トリプルクラウンってやばいよ、ウェンティで。うわ来た。これわかりますか皆さん、ウェンティ熟知型です。このウェンティちな、ウェンティの熟知型はちゃんと強いよ。主演弓かな。あ、主演弓だ。主演弓熟知型ウェンティですね。いいね。生物水力読んで、まあ、熟知ウェンティだと、まあ熟知と原茶が大事かな。でも主演弓だったら原茶十分だから、まあ熟知ぶっぱでいいね。熟知63、原茶熟知44、原茶 20.1。 すごい。これ OK、 熟知時計原茶 16.2、 熟知コップ原茶 5.8、 熟知冠、原茶お、なんだこのナヒーダにもぜひ持たせたい会心熟知冠、めっちゃ会心あるめっちゃナヒーダ用に見えるけど、まあエンティにも合うね、原茶だし。すごいな。元素熟知が多ければ多いほど拡散反応が強くなります。しかもウェンティ元素変化があるかな、そう、例えば炎を巻き込んで炎の変化してね、ウェンティの熟知で過負荷起こったりして、ね、結構元素反応いっぱい起こせるんですよ、元素変化持ちって。でそしたら高い熟知が生きると。ウェンティアタッカー型もあるんだけど、の攻撃風バフ会心モルアタッカー型ね、アタッカー型と熟知型あんまね火力変わんないです、ほぼ一緒かな確か。なんでこの熟知型ウェンティちゃんと強いね。中エミでサポートもできるしね、いいな。ただまあ熟知型の時ってテンプレベル111でも別にいいんだけど、あそこをちゃんとトリプルクラウンにするのが愛だね。ちょっとアタッカー型ウェンティももしかしたら組めてるのかもしれない。口ウェンティはね使い心地いいぞ。無凸ええー、やん。これ今の螺旋だっけ、ちょっと集団戦多かったりもするから、このウェンティ結構いいかもな。まあ今熟知ぶっぱっていうとカズハのイメージがあるけど、当然ウェンティも強いっす。セノにしよっかな、隣だし199だしな、9レベルまで上がってるしな。あ、ワハクセノじゃん。ワハクセノは攻撃力をちょっと盛り、ちょっと意識して盛るセノですね。キメキ4、いいね。セノは、まあ、熟知大事なんですけど、まあ、素の倍率も結構高いんで、攻撃力盛るのもあり。てかもうそもそもモチーフ武器の積差がね、攻撃力意識する武器でもあるしね。ら、38.9、現状。おお、強っ、まあ、セノはね、まあ、率ダメも大事だし、現茶も大事だし、熟知も大事。これ無駄がない。38.9、現茶でしょ39、あ、無駄な。え、全部使うやん。39.6 熟知現茶。これ神。セノからしたらスコア40後半ぐらいあります、これ。あ、時計攻撃なんだ。いやー、わー、これはどうなんだろう。いや、ありだ、あり、ちなみにあり。武器が和白炎だから、基礎攻撃力高くて、セノは、まあ、爆発の倍率がね、通常攻撃で250とか300ぐらいあるので、攻撃力もちゃんと反映されます。和白炎なら攻撃時計もありだし、サブがね、結構いいね。配信、現茶、熟知。全部ある。これなら攻撃時計もありだ。コップ、雷、和風。37.0 かな。ゲンチャ。冠が、開始だめ、ゲンチャ。いいんじゃない。セノはね、むずいよな。そう。むずいってか、そう、何ちゃんと攻撃力も使うのよ。倍率高くて。だから攻撃力盛るのも、まあ、和白炎セノとかだったらありで、ね、和白炎の効果で攻撃力2000超えますし。で、で熟知もさ、まあ、141ってちゃんとあるじゃん。金メッキ4セットの効果で熟知291になるし、爆発中は100増えるから391まで熟知上がるし、まあ、ちゃんと熟知も捨ててないんだよね。いいね。まあ、率ダメ綺麗。81180。現茶も綺麗。あ、強いわ。率ダメある。で、攻撃力もまあ2000超えるし、現茶も160あるし、よくね。普通のセノより強く見えてきたな。積差があればね、持ち武器があればね、まあ、熟知にぶっぱするべきだけど、和白なら攻撃時計でいいかな。めっちゃセノに合う攻撃時計を準備できてますね。いいね。ビルドも変わってくるから、解説等がむずいんよな。攻撃力上げるのも全然ありですみたいな感じになってね。良きセノだと思います。和白炎と攻撃時計のセレクト。ベリーグーでした。綺麗。セノはほんまに武器によって編成によって必要な現茶熟知攻撃率ダメ変わってくるから。本当にむずい。なんかまんべんなく伸びてるやつが当たりになるんだよな。会心伸びてたら OK じゃないんだよな。ノエルを育てるきっかけになった岩コップだけ見てもらえると。これかい？なにこれ ?35。三つ波あるだけでエグいんだけど、防御が 21.1 って 56.1 ですか。これノエル、まあ、そうね、ノエル、アラタキ、アルベド、チオリあたりか。今あるのがノエルなのね。あ、ごとつしてるならノエル育成しちゃうな。これエグいわ。これ育成する。まあね、ノエル現茶も大事だからね。まあちょっと頑張って、大変だとは思うけど。武器は、まあ、ノエル、現茶特化したいなら清風だし、現茶どうにかなってるならね、地流が強いし、まあ石角が一番だし。いろいろ試してみてほしい。やばいな、あのコップ。空育てたくなる。綺麗に写真撮ってもいいですか？いいですよ。写真撮ってくれ。
ナヒーダが3人いるから私もナヒーにしようかな。何か悩み事一緒に考えてあげるわ。同じキャラが4人いる構図結構すごいよな。誰からブランコに乗るんかな。私が一番だった。やっぱり自分の目で見てることがないなら世界の美しさを感じられる。あ、二人目連れて行ってあげましょうか。ヒーダのブランコバグ復活しねえかな。写真撮れたかな。撮れたらなんかジャンプするなりしてちょっと知らせてほしい。白菜の妖精さんだ。ヒーダの服は白菜に変えても全然バレないような。出ました、ありがとうございます。いえいえ。でじゃあミンデロさん、ユキルさん、ヌヌヌさん、ありがとうございました。いいファルザンだったな。攻撃力高い、いいね。輪流ってことはフリーナと合わせるクレイちゃんかな。生物はなんだ。じゃあ今助剣投資、うん、いいと思います。輪流は HP 増減したら強くなるんですけど、まあ、全然、まあ、ベネットとかの回復分とかで戦っていけるしな。見ていくか。こちら 38.9、 うんうん。羽はあ強くね。 48.9、 あ強い。時計は攻撃時計 31.8、 まあ自由枠だね、いいと思う。トップは炎バフ。えっ、リチャールのお兄さんが病気になって、ちょっと脳が2回拒んで51。ちょっと待って、28.7 28.39 51.4 だ。炎バフ金メッキ 51.4 ですか。うわー、いや実際金メッキ4セットはね、フータオとかありだし、熟知もりたいな。まあまあクレイは蒸発狙ってね、銃撃で蒸発を起こせる保証がないから、まあ、金メッキ4クレイどうかは分からんけど、ありだね実際。めっちゃいいな。55円のコップなんて出たら私踊るわ。あんまり31センチ限界、もう育成中とか言っときながらもうクソ強いか。貫突クレイ貫突は確か弱かった。味方のエネルギー回復できるんだけど、アタッカーの貫突の中じゃ結構弱いんだよね。クレイだいぶ弱いんだよね。ファイだな。トリプルクラウン、うわ育成中ちゃうやろ。あ、武器輪流が一番合うんだ。まあフリーナと合わせたら確かに全部欲しいもん漏れるもんね。いいんじゃないかな。攻撃力めっちゃ高いし、うん、あ、なんか回心率ちょっと偏ってる気もするが、うんうん、いいんじゃないか。いや強い、あの生物強い。回心ダメージ上げれたらなおよしだけど、いいんじゃないか。ちょ他のキャラも見よう。お前私と勝負や。ペロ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 。あーいいねー、いいよー。あー恥ずかしい。バイバイ。